甘辛炊くもんか。甘いで。水漬けて、あれ、あの、味噌汁に入れるとか、ほんなんじゃないの。あ、飴炊きみたいな感じでちょっと甘辛炊く。ああ、それうまいの。あ、甘辛炊くやろな。京都のあれと一緒やんけど。あ、それうまいの。あれうまいと思う。身もグッと締まるんちゃうもんね。締まる。これ、ポロッとね、言います。あー。味がな、雑じゃないの。繊細な味がしますわ。身の魚の塩って。あー。それは上品な味がするんだよ。それは身の魚もずっと取れねえ。身の魚なんかな、厚いし、ボリュームあるんだけど。うん。ワイルドだよね、夏。海も分厚いけど。ほんま、ワイルドなんだね。うん。ちょっと食後の細い人間にとっては、淡水は最高やな。そうなの、ね、うん。俺、これ見たらあれやけど、海の魚の方が好きやけど。俺、鮭とかよりも、やっぱりビジマスとかの方が、あっさりしてる。好みだもんね。好みだよ、一番の。昔からそうではなかった。昔は焼き肉食ってこうやって油ギトギトが好きやったけど。いや、その魚にしても、魚にしてもそりゃ川魚より残り好きやった。焼いたやつです。そんなの好きやったけど、好み変わってくる。うん、自分だけどライブこれ食うたほうやけど、ピザほぼ2枚で食うたね。2枚食うたやろ。じゃがいもも結構食うたしな。うん、やっぱピザやな、俺ピザは半分持たれへんでよ。大丈夫、コーヒー飲んでるし。コーヒー飲んだらすごいなんかええ感じするんやけど、コテコテのもん食うたとき、カフェインがなんか効いてんやつ、うん、それ誰が言うてんの。なんかそんな感じするの。雑炊の後コーヒーってなんか合わへんの。あっさりしてるしな。あ、うん、雑炊の後は紅茶とかの。まあ、なるほど。まそれほど前さんは知らないんだけど、ここまで仕入れがまんか。え、うちのホームセンターにロイヤルかなんかで買ったの。ロイヤルかなんか買ったの。いや、あそこあるよ。あそこね、ないんだ。あそこないか。裏もいたん、ネクタが。あそこはないちこで。ちなみに、ね、今度はやるとき俺も買うてくるわ。もうまた探しとこう。なんで、これ買うてくね。結構すんねやろ、それ。これ結構すんねん。そうやろ、なんか白が高い。すんより高い。ああ、なんでやろ。すぐいいするしだ。手は上がってるしだ。ガソリンね。ガソリン高いよ。そうやろ。これ400円くらいするで。これ300円ぐらい。持ったないな。うん、そうやし、行かないよ。俺、今回、仕入れるとか。作ろうかな。作れるかもしれないけどな。どういう仕込ませたらな。そりゃ、いい火事なんかなってな。ああ、まあね。勢いつけすぎて。うん、それで火事、いい火事なんやったらどうなんや、YouTuber。そう。いや、遊んどったよ。そんないい感じになるよ。いい、なくなったよ。それで、それバズった。
バズったか知らんけど、ちょっと見たよ。うおー、あの、収集したいの。それ何人ぐらい見るか。10万人ぐらい見るか。見たかは知らんけど。それで家建つかんの。その動画で家建つかもしれんけど、かもしれんけどな。家燃やしてみました。そこまでしたないわ、俺。住んでる家燃やしてみましたよって、バズるかもしれん。おぉ、すごい。今も撮るなんだ。やる気出たしたら。うわぁ、なるで。やめよ。そこそこ火ついて、CG につかなあかんねん。線取り過ぎる。本気、本気のあなたを見ましたもん。もうすごい薄いんだ。不安になりました。すぐ何を燃やしますか。取り入れただけで。かもしれない。10万人ぐらいでわかんない。10万人見たら、100円ぐらい。100円ぐらい。0.003 円とかかな。それもあれやろ、100万人と、いや10万人と100万人ではかけるのは僕はちゃうんだろ、一緒なっていうか、まずチャンネル登録者数がまず、うん、いやまず言えへんわ、そういう人は。え1000人いんねん、チャンネル登録者数。うん、